僕たちのベッドみたいに、もともとは僕が2階ですね。そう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 。僕らのマンションもなんか今ジュンと一緒にベッドを使うんですけど、うるさいですね。ジュン最近ね、はい、ちょっと大変なことあんだろう。なんで寝るときうるさいですね。ね。そうですね。ね。なんでだろう。わからないですね。もう練習を頑張ってちょっと。もう20歳過ぎたばかりなのにね。もうおじさんになったのかな。強いのせいかな。じゃないですよ。まあそうだったらごめんな。ごめんな。大丈夫です。はい。皆さん質問